ポールバコは MLB の保守。右と左ひだルイジアナ州ラファイエット出身。1993年にドラフト5巡目でシンシナティレッツから指名を受けプロ入り。1997年11月11日にメルビンニエベストのトレードでドニー・ウォールと共にデトロイト・タイガースへ移籍。メジャーデビューは1998年4月30日のテキサス・レンジャーズ戦。 この試合では4打数ノーヒットだったが、翌日のシアトルマリナーズ戦では4打数にアンダー3、打点という好成績を残した。1999年1月14日に、ブラッド・オースマス及びクリストファー・ニコースキーとのトレードで、他4選手と共にヒューストン・アストロズへ移籍。2002年11月26日に、ヘンリー・ブランコとのトレードで、ホセ・カブレラと共に、 ミルウォーキーブルワーズへ移籍。同年12月16日にライアングリップとのトレードでシカゴカブスへ移籍。2005年1月13日に1年契約でロサンゼルスドジャースへ移籍。同年12月16日にカンザスシテロイヤルズへ移籍。2009年1月30日、フルスのシカゴカブスと1年契約。5月18日、 フィラデルフィア・フィリーズとマイナー契約を結び、6月9日にメジャー昇格。キャリア全体で見ると、毎年打撃は特別期待されていないが、2001年には、グレッグ・マダックスの2003年と2004年には、そのマダックスとマーク・プライヤーの専属保守を務めたように、守備は高く評価されている。保守以外に、ファーストでのプレー経験がある。ありがとうございます。